杯。乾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 杯。食べてくださいよ。え、食べるもんなんだこれ。おもちゃのプレゼントですか。いやー、うまそうだよ。TV に鍛えたこの前振り。やっぱり生まれてすぐ食べた時の味と一緒です。こういう曲を皆さんに今日差し上げてます。私 の、 あの感謝の気持ちです。はい、50年生かせていただきましてありがとうございます。そういう感謝の気持ちを込めて皆さんにね、僕はですね、札幌出身なんでうるさいですよ。僕はうるさいですよ。札幌出身ですんで、うるさいですよ。来ますよ。来ますよ。サービスをたれつけていただきます。初ジンギスカンいただきます。ジンギスカンはね、あの健康になるこれ食べるんで。はい。美しくなる女性は。翔さんのマスターの、和田中の時の野球部の後輩です。お初です。ここで食べるのは。うん。美味しい。美味しいだよ。おいしい。ジミーと申します。ジミーと申します。はい。一回なんかやってるのかな。そう、お会いしましたってどういうことなんですか。何かが違うような気がする。お肉のためにあ全力ラブっていいんですよ。でも全然臭みもなくて美味しいね。すごい柔らかい。柔らかいですね。柔らかいですね。僕が今これ焼津テレビモードじゃないですか。で、焼津テレビじゃなくてあ、今日はスタミナ満点、あのめったにありつけない美味しいものをいただきました。お肉もお酒も進んでます。わざわざはるばる来ました。ジンギスカンのために美味しいです。美味しいよ。もうお肉なくなっちゃった。僕は米だ。だね、もうビンビンです。みんな昭和になる。ビンビンだけ平成生まれ。そう、平成生まれですもんね。大正生まれ。大正3年生まれ。実は一番年なんです。バカだね。そう、そこはね、乗らないと。誰でも入りますから、なんか宣言をして、なんだかの宣言をするように入りますから。とんでもないですね。とんでもない。とんでもない。一番の悪いだけど。一番の悪い。悪いとんどいだけど。でもね、奥平のおやつさんね、こうやって職人で。来る年来る年。限定品。限定品。もうあとね、2週間しかないからね。年末の限定品。私もね。私も。じゃあちょっと開けてください。稲森さんが開けてくれます。はい。はい。あ、じゃあいただきます。そういうことし来るだし思いますよ。日本酒飲み方も知ってる感じがする。日本酒大好きです。はい、味噌自慢大好きです。はい、引き下げ会とか行っちゃうもん。カラです。あ、カラです。カラです。カラの始まるや。えビンビンビンカメラをかけるかわいそうですね。うん、確かお母さん俺と同い年だよね。確か。皆さんおチョコください。あ、そうなの。おチョコしないでしょ。翔さん頑張れ。めっちゃうまい。間違いないですね。はい、お酒だよね。気持ちとかもあるので、はい、
ね、2年を同時に引く場合と1年だけで、ありがたい話聞いてますよ。前に飲んだらもう最近飲んだ、もう私が飲んだらすごいわよ。私すーこし来年もよろしくです。乾杯。じゃないからね。食べたことない。生まれて初めて。いつもありがとうございます。ちゃんと払って帰ります。これから目指しも美味しいよ。シャモも目指しも良かったね。みんなね、分かってないけどさ、ここでリーズナブルでね、ほんと安くていいよね。早く次を食べたいな。私がなんとやっぱりですね、ふるさとの味というのを思い出させていただきました。もう僕らも気合を入れてやっていかないといけないという青木さんからのメッセージを感じました。これは数の子、じゃあ高級品だね。もう酢で締めてある感じがする。締めサバみたいな、締めサバ的な卵っぽい、サバと卵すごい高級っぽくないの。魚卵なん、塩辛好きな人、はい、塩辛、はい、食べて。塩辛の食レポはあまり見たことがないのでご注目です。すごい美味しいですね。お米進む、おいしい。お米いいよね。お米好きなんだな、だね、日本人だね。これはイカですかね。イカの王子漬け、王子漬けをいただきます。これ日本人に絶対合う。ああ よい子は寝ます。